東別川は、北海道石狩郡東別町を流れる石狩川、水系石狩川支流の一級河川である。流域は、東別町の町域とほぼ重なる。川の名は、アイヌ語の遠ペに由来。北海道石狩郡東別町北端のカバト郡新十津川町との境界にあるサックル山の南西の、 ふもとに源を発し南へ流れ、上流で、青山ダムが作る青山貯水池及び東別ダムが、作る東別福湖を経由する。石狩平野に出ると、東別町の市街の南側を流れ東別町人へ、付近で石狩川に合流する。上、中流は、標高が低いマシケ山地の中を流れる。青山貯水池の一帯は、 北海道立道民の森という自然公園施設の一部である。下流域には水田が多く、北海道有数の米作地帯である。東別川の両岸はほとんどが東別町であるが、川口付近で石狩川の対岸にある札幌市東区の領域が伸びて東別川の左岸にわずかだが触れている。 これは、石狩川の旧稼働に沿って設けられた境界が、今の直線稼働と一致しないためである。上流に1964年に竣工した、青山ダムがある。筒見高35.5メートル、総貯水容量は1512万7千、立方メートルで、農業用水を供給する。東別町和田青山10万坪地先に、北海道によって建設された。 多目的ダムの東別ダムがある。堤高52.0メートル、総貯水容量7450万立方メートルの台形 CSG ダムで、東別川の洪水調節を行うとともに、東別町に農業用水を、石狩市、札幌市、小樽市、東別町に水道水を供給する。2012年完成。東別川上流は林野町により、 当別水源の森として水源の森百選に選定されている水源の森には北海道立道民の森が整備され森林レクリエーションに多くの人が訪れている過去から数々の事業を通じ整備され水源林機能の高い森づくりを実施している当別ダムの概要北海道空地総合振興局札幌建設管理部 2015年5月23日閲覧。東別水源の森水源の森百選林野町。ありがとうございます。